俺の机どこやった？なんだよ、休んどいてくれよ。お前も学校来んな。はい、じゃあ西に学校来てほしくないぞ。はいはい、手あげよう。はいはいはい、手あげよう。もっとあげよう、もっとあげてみよう。はいはい、全員と。あれ全員かな。全員と。あれれ、ちょっと待ってよ。おいおいおい、まさか。おい、できちゃってる感じですか。まさかからのセーフ。シュウマさん、そういうのよくないよ。安かった。愚民どもが。西君。私、西君のことずっと好きでした。あ、今現在好きです。現在進行形です。まだ言ってるよこいつ。
愚民どもが。だとこの野郎。どうだ。おい、コスプレしてんの。なんこれスーツ。パワー出んの。あ、パワー出してみろよお前。そうっすね。あ、来いや。あ。あ。あ。なんか光ってる。光ってる。これ。おい。何やってんの。おい。おい。何やってんの。おい。おい。おい。西城一郎くんだよね。違うよ。ガンツ。知ってるよね。先日地下鉄で二人の男を巻き込む人身事故が起きた。しかしいくら捜索しても遺体が見つからない。同じような事件が数年前から報告されてる。時には翌朝死んだと思われた人間が何事もなく姿を現す事例もある。君の書いてたファイルの話、結構それらの事件と符合してるんだ。黒い玉の部屋、わかるだろう。知ってんだろ。俺も知りたいよ。ガンツって何なのか。あんな完璧なものは他にない。パーフェクトなんだよ。何か目的があるはずなんだ。ガンツはいつも俺に謎を出す。その答えがあるはずなんだよ。俺もそれが知りたい。答え。完璧なものが出す完璧な答え。残念。また今度な。彼を見たのはその夜が最後だった。ここまでは三月とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。ごめん、もうするしかないんだ。
今夜はこれで全員か。もう分かったろ。きっとガンツは俺たちをスキャンして全てを知ってる。だからもう逃げられない。どこにいようと毎回呼ばれる。毎回って、あんなこと何度も繰り返すのかよ。そう、俺が来るずっと前からここには人が集められて、聖人と戦って、殺されたらまた補充して、たくさん死んだ。その中で俺は生き残ってきた。それなんで教えなかったんだよ。お前が最初から説明してれば他の人ももっと助かってただろう。何にも分かってねえんだな、偽善者は。おとりのつもりだったんだろう。正解。やっぱりあんた俺と似てるわ。は？成人ってさ、人間殺してる時油断すんだよ。ちゃんと説明しろよ。生き残るにはどうしたらいいのか、みんなに説明しろ。人に頼んないで少しは自分で考えろな。これ、そうだよ、これ来たらいいんだって。じゃあお先に。